はですね、はい、ちょっと申し訳ないんですけども、はい、来週ですね、重大発表がございます。すいません、まあ、ただ今日は今日もまあすごいゲストの方が、うん、いらしてくれているので、うんね、切り替えてね、切り替えて、気持ち切り替えて、はい、頑張っていきましょう。じゃあ今週もおかえり TV 始まりますよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。スースも皆さんこう気づいてたのかな。なんかこう質問の中にね、やめたくなった時はこうね、どうしたらいいですかみたいな風な質問がね、はい、結構出ていたので、まあそうですね。ただもうしみりしてもしょうがないわけですね。はい、はい、まあどんどんいきたいと思うんですけれども、はい、今日のですね、ゲストになるんですけども、またすごいです。はい、すごいです。はい、本当にすごいです。はい、多分ですね、歌舞伎町でですね、そういう、なんか一番こう頭が切れると多分言われてるんじゃないでしょうかね。すごいですね。でやっぱり若い子たちは、その彼の姿を見て、その起業というか独立をしてこう社長としてやっていきたいというふうに思う人もたくさん、まあ、いるんじゃないかなという、まあ、そういう方になります。はい、KG グループ、レイングループ、グループ9ですね、全ての取りまとめの会長をやっております、海道隆さんが今日ゲストとして来ていただきます。ではよろしくお願いします。早く本当にこっちだよちょっと入れる通れる。でもショックで、ちょっとわかんないよ。ショックですよ。高田さんです。どうも。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、皆さん、KG グループ、レイングループ、グループ、KG プロデュース、レイングループ、グループ9の、会長やっております、海道隆さんです。いやー、すごい。大物。大物。お願いします。ありがとうございます。はい、でさ、俺、すごく思ったんだけど、はい、こういう時ってどういう俺は佇まいで来るのかなと思って、ビシッと来るのか、はい、それともなんかこう木をてらって来るのか、はい、ラフで来るのか、はい、分かるのかなんだけど、はい、なんかこうドヨーンとした感じで、一発かましてやろうと思って来たんですけど、はい、前回の放送のカズマが、はい、これはすごい会話したなと思ったんで、この先同業の出番はねえんじゃねえかなってこと思って、はい、今日はグループダンディがなぜ流行るのかを順番で聞かせてもらっていこうかなっていう気持ちで来ました。ですか、それ勉強しに。あ、どうもありがとうございます。ね、オーラあんまりわざとだからね、この人は。わざとね、そういうね、はい、オーラをこう消した、ノーアルタカは、あ、だからタカか、爪を隠すっていうのをわざとやるんですよ。ですね、これぬいぐるみなんで、はい、中に後ろチャックついてる恐ろしい男ですよ、本当に。だから、かですね、そう、皆さん、騙されない方がいいですよ、はい、本当に。はい、よろしくお願いします。でですね、一応その、まあ、番組のその内容的なものなんですけど、はい、まあ、こういったまあ、うちの男の子たちもそうなんですけど、まあ、ご覧になってくれてるこういろんなね、そうですね、リラクマです。どうそうそう、リラクマです。そういった男の子たちにね、はい、こう仕事の仕方であったりとか、その取り組み方みたいなことをこう、学んでもらって、
で、こうやっても遅いな。前前だわ。みんな前だわ。中におっさん言うんじゃないよ。はい、あ、そうなの。そうそうそう。はい、なので、まあ、そういったね、いろんなことをこう勉強するというような会で。お願いします。はい、よろしくお願いします。いろいろ質問させていただきます。よろしくお願いします。はい、じゃあ、のぞみの方。あ、じゃあ僕から、はい、のぞみと申します。よろしくお願いします。お願いします。そうですね、まあ、海藤会長は、トップとしてやっぱりいろんなホスターを見てきたと思うんですけど、はい、まあ、僕自身は まだプレイヤーなのでその段階ではないんですが、はい、こう売り上げがない子を売れっ子に育てるにはどうしたらいいのかと思いますか、っていう質問。はい、なんかさ、まことくんとかさ、どうやったらあんなに育てたの？見てて、少し、はい、何個か見させてもらって、疑問だったのが、はいはい、もうちょっと詰めた会話じゃないと、ちゃんとした答えづらいなと思うんで、具体的な感じですかね。例えば僕だったら、はい、今これぐらいでこういうことをしてます、はい。何やったらもう一歩前行けますかとか、こうなるには何をしたらいいですかならわかるんですけど、はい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 、なんだろう、どうやって、起業したい子がいて、はい、僕起業したいんです、どうしたらうまくいきますかみたいに近くて、もうちょっと詰めた会話であったら、うん、までこう受けるなと思うんで、はい、売れっ子にするために対して、いいねいいね、何かがもうちょっとくれたら、例えば自分が今、はい、すいません、見てきたんですけど、本当カズマでもうこれ俺ら出番ねえなと思って、何いや、その場で決めていこうと思ったんで、はい、ごめんなさい、何くんですか。あ、のぞみです。のぞみ会は今キャリアどれぐらい。キャリアは、3年半。売上最高は、最高はまあ、ナンバーワンも取ったことはあるんですけど、はい、300とか400とかそのくらいで、はい、やらせてもらって、今のお店に入っての最高は、いや、もう最高もその10とかです。10万、消費10とかそのくらいで、自分が今のこう、はい、現実がこうで、はい、例えば初回は受けがいいけど送りがないとか、初回が送り取れないとか、はい、新規はつかめるけど一回コッキーの会計ばかりが多いとか、はい、なんか そういう会話の方が話がしやすくて、はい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 、もし会話をするなら、まあ、僕22歳なんですけど、はい、初回をついた時に、はい、やっぱりこうキャリアがこう長いホストさんとかが多いので、はい、そこでどうその年上の方とかもっともっとホスト経験を積んでる人たちに僕が勝てるにはどうしたらいいのか、送りの取り方、送り、例えば、はい、まあ、僕もガンガン送りを取れた側じゃないんですけど、はい、送りのリピートなんて大体1割から3割だと思うんですよ、うん、はい、多分、うんうん、適当な数字なんですけど、うんうん、肌で感じるのが、はい、であったら送り取れないんだったら2番手3番手になれば電話はつながるし会えるかなって、送りっていうのが野球でいうと1回の表だったら戻すのがまだまだ時間があるわけじゃないですか、はい、でも番号機で出れない側で終わるのか、番号を聞けて次のチャンスをもらえるのかによって変わると思うんですよね、はい、お店によったら送り泥棒みたいな人間っていっぱいいるし、はい、送りを目標じゃなくて、はい、ホストはリピートがまず第一歩で、はい、通ってもらうが第二歩だとしたら、はい、送りをもらえなかったとしたら自分がどこの立ち位置でどういう仕事をするのかって考えて一個ずつ組み立てていく方がいいと思うんですよね、はい、素晴らしい。あ、なんで、あ、いやいや、すみません、はい、そういう、はい、はい、僕がね、いろいろ出てる人たちはすごいカリスマホストな人ばかりだったと思うんですけど、僕はプレイヤーでそんなに売れてなかったんで、今まで多分100万証券、150万証券、6年間売ったかなと、バースで1000万を2回売ったかなぐらいで起業したんで、はい、すげえ売れたっていう歴史はないんですよね。ただどちらかというとこの間今まで言ったカリスマの人たちの会話はちょっと俺も分かんないんですけど、だから100万までは売れるだろうっていう会話で、売れるためにどうしたらいいのって、はい、のぞみくんったらそこだろうし、はい、じゃあ会えたら自分を魅力させる、なんだろう、いいねと思わせる自信はある、ない、まだそこの胸張っては言えないです、正直言って。例えば、はい、僕はギャルが苦手なんですよね、はい、でギャルはカットするで、話が合うとこの子いけるなと思う子には自信がある、はい、でやってきたんで、ギャルの締めなんか6年間に1回もなかったのかなって思うんで、自分のいける範囲をまず伸ばすとか、はい、それが例えば1時間会うのは、なんだろう、まあ、芸能人でいうモデルがパッと会った瞬間100点だけど、話したら中身がない子が多いイメージがあるんですけど、自分がどうなのか、1時間はもうスーパーマリオぐらい強いのか、会えば会うほど自分の魅力が増せるのか、そこだけ分かればこうした方がいいんじゃないって言えるから、もう少し何かが分かった方が、はい、一先輩としてこうだよねって言えるんですけど、
自分をこう分析してというか、自分の強み、マリモさんも今ホストでやって、指名するのって、頭のいい女性とか、惚れるより、ホストクラブを楽しみたい人は多いと思うんだけど、キャーマリモさん好きっていう人は、いるわ、うるせえ、いっぱいいるわ、いねえよ、あると思うんですよ。分かった、今日俺が質問するよ、はい、あのそりゃそうだね、いやすみません、すみません、もっともなんだよね、あのカリスマがすごいいっぱいいることいっぱいで、俺あんまり言えることないなと思ったんですけど、はい、質問返しちゃって申し訳ないんですけど、いやもし次続くならそういう方が、はい、なんかこうじゃないですか、はい、言えるみたいな、なんか薄い感じ、じゃあ聞かせて、はい、あのじゃあ、はい、あのこれは聞かせてよ、あのなんで独立しようと思ったの、そのさ、もともとさ、僕は前のグループが大好きで今も大好きなんですけど、うんうん、将来が不安なんですよ、どちらかというと野心もでかくないし、うん、今も別に野心が多いわけじゃなくて、うんうん、なんか将来が怖かったんで、うんうん、このグループが大きくなったら自分たちも食わしてもらえるなっていうのがなかったんで、なんかやるしかないなっていう状態でやったら、まあ今になっちゃったぐらいですね。へー、でこんな大きな店を作ろうとか思ってなかったの、こんな全くもう食えたらいいな、はい、本当に思ってるんですけど、本当にそうだ、本当に超えたらいいな、将来不安だなってだけが、なんか1個やったらうまくいった、次やった、やったの繰り返しが今になっちゃって、びっくりって感じです。なるほど、はい、すごい感じですね。ガーってこう頑張ってやってっていうのじゃなくて、全然はい、だからそれはどうなのか分かって、本当にそうなんですけど、こんな、そうだよ、それで KG の会長だからね、すごいよ、ほんとに、はい、あのじゃあさ、もういっぱい来た、はい、多分ね、あの見てる人もいっぱいあると思うの、いや、思ったんですけど、T シャツはダメですね、いや、いいんじゃない、いや、なんで例えば、あの売上ゼロのからしたら、かっこいいのに10万売っててすごい先輩と思われたら、え、はい、別にもっとすごいやついっぱいんじゃんみたいな、あ、自分をすごいとても実感ないじゃないですか、はい、なんかそれの繰り返しで10万売ったら下見ないでしょ、まあそうですね、はい、ちょっとマイナス、まあ、自分で勘違いする人間がお前らより俺すごいよって言って慰める以外は基本上向いて前向くと思うんで、はい、はい、だから僕ら東京で目指すのはグループダンディーさんだろうし、マイヤーグループだったりするし、だから自分のところより認知度が低い店とかあんまり前流行ってないお店のことを意識はしないじゃないですか、はいはいはい、それがどう捉えるか別として、うん、だから、うん、一個ずつやったら今になっちゃったっていうだけで、はい、へー、はい、大丈夫ですか、こんな感じで、いやもう、はい、すいません、あの多分あのいっぱい同業の人も見てて、はい、であのまずその海斗くんのその話になると、はい、みんなが言うのが、はい、もうなんであんなにあの優秀な人がいっぱいこう集まってくるんですよ、その本当にもう全国から、でそれでそれはじゃあなんでですかなんでですか教えてください、多分、まあ、あの社交辞令なしで、なしグループダンディーさんが多分頂点なんですよ、いえ、トップダンディーの門を叩きたい人間って自信がないか無知な人間しか多分あんまりいないんですよ、はい、うちがスタッフに言うんですけど、このグループでグループダンディーのトップダンディーで勝負して通じるやつなんか10人ぐらいじゃねえかって、上に登っていけるのもあって、ただ、まあ、面接でも何でもなんですけど、日本の頂点で一番なりたいんだったらグループダンディーだよね、トップダンディーだよねお前のゴールどこなんだって、有名になりたいのか稼ぎたいのか独立したいのかって、やっぱり良さはどこのうちのグループもグループダンディーさんがあると思うんですけど、はいはいはい、うちはうちがこうだよ、グループダンディーさんはグループダンディーこうだよっていう中で、うちを選んだ人間たちには多分トップダンディーっていうブランドで学ぶ人間と、うちに入って一緒にこれやって覚えて成長しろやっていうスタートの違いだと思うんですよね、うんはい、で僕たちは多分グループダンディーさん組織があって、まあ仕組みがあって、まあ一時代を築いて今も築けるお店だからいろんな形があると思うんですけど、僕たちは追いつけ追い越せって言ってるグループなんで、なんだろう、こういうことやってるよお前ら何やんできる、他の店こういうことやってるよできる、俺たちこれやりますやりますって、うんうん、あのトップダンディーさんに負けないぐらい自信持てるのはうちの多分ある程度流行ってる店舗の幹部に限り、絶対負けないぐらいの仕事はしてるなって、それ言うよね、悪く言うとやらされてる、
よく言うとやってくれてるだと思うんですけど、多分そういう風なのがいいと思うやつが多いのかなと思います。出てるよ、はい、東条誠さんのことどう思いますか。すごいと思います。すごいのが自分のプロデュースホストクラブってやっぱまあテレビに出てる人が、うん、売れっ子のみとか、うん、なんだろうな、自分をプロデュースレイジさん、うんうんうん、あと何日かの人前昔で間観光の篠崎仁さんとか、うんうん、以降あんまりいないじゃないですか、うんうん、妖精さんとかいたかもしれないですけど、うん、そういう部分では自分のプロデュース力がすごいなって、うん、すごいですよね。そのすごいのがブログから、よその県から会いたくて来ました、うん、つって入ったホストがいたり、うんうん、名言集作りませんか、出版社が問い合わせたり、東条誠さんだけ特集したいですっつって、うん、今月もバースデーの企画で15分ぐらい直接テレビ局がスポット浴びて来たんですけど、うん、それぐらい売れてるかって言ったら売れてない、じゃあグループの顔かっていうぐらいではないのに、うん、やっぱプロデュース力が自分に対しては多分歌舞伎町で一番かなっていうところがすごいと思います、うん、すごいですよね、はい、すごい、はい、ね、それは特にああしろこうしろって話じゃなくて、いやもう全くもう個人でやってるんですごいなーって、すごいね、はい、すごいなと思います、はい、あの天音誠君とかもそう、プロ自分の、うん、そう自分のことは全く多分やらないと思うんですけど、うん、多分もうまあ、いつも言うんですけど日本一の代表だなって言えるぐらい多分仕事は多分どこの人たちもいやいや打ちますのできるぐらいできると思います、はい、うん、すっごいよね多分、はい、自慢するんです。だそれは今度また天音誠が来るんでこの企画に ありがとうございます、はい、どうもで聞いてもらえたら嬉しいなと思います。聞きます、じゃあ、はい、ありがとうございます。だ 3人が来たらすげえやついるなって思うぐらい多分すごいと思います。どの店舗の代表よりね、下手したらホストクラブの歌舞伎町のオーナーたちよりも全然レベルが違うぐらい仕事が分かってるなと思うんで聞いてください、はい、すごいやったね、こんなこと言われたいね、自分のね、嬉しいですよね、嬉しい。なんかすみません話の趣旨がずれちゃった。全然ずれてない。あれ見ると自信すごいね、あれ見ると、うん、天野くんもすごいね、傷つくんで見ないようにしようと思ってます。なんでよ、なんでなんで、なんでトップ何に入ったんですか。iPhone です。iPhone、ごめんなさい、iPhone です。いや、前、まあ、ちょっと、それ勉強場で。iPhone の、企画の、あ、それですね。バカ野郎。いやいや、すいません、はい、はい、行きましょう。はい、まあ、勉強場でやってて、はい、やっぱもう少しこう大きなお店でというか、まあ、違う、まあ、ちっちゃい勉強場とかホストクラブよりは、大きなお店で、やったら何か違うんじゃないかと思って、うん、お客さんだったりとか、もっと大きなチャンスがこう巡ってくるんじゃないかと思って、入店。でも、はい、かっこいいから売れなかったら努力不足ですよね。努力不足ですよね。努力不足なんで、だから多分自分がどう仕事してるのかなっていう会話が、はい、はい、だから俺それはすごい話してほしかったのが、はい、例えばさ、じゃあエアグループから独立しますよって言った時に、はい、その、まあ、順風満帆でああ行ってらっしゃいっていうのばっかじゃなかったわけだと聞いてるわけですよ、はいはい、でその中で、はい、いわゆるその逆境みたいなのばっかなんですよ。でもそこを例えばじゃあ、もっともっとじゃあ、カイド君のところがこれだけ出しますよって言ってもっといいね、お金もいっぱい出すし何もするしっていうのがいっぱいある中でもうことごとくそういうところを任して、でそれで人が集まってきてるっていうところで、はい、その例えばネガティブがこう来た時に、はい、ああこうだから俺無理とか、はい、何だからダメってやっぱり言っちゃう中で、はい、カイド君そういうこと言わないじゃんかね。そのかもしれないですね、はい、だからその考え方みたいなのが一番今回聞きたかった、はい、どういうふうな思考でそういうふうに思うのかっていう。いや、すごく難しいんですけど、うん、そんな立派な考えはないんですけど。いや、立派だよ。まあ、この間言ってたカズマが、うん、先輩の意見じゃなくて同期だと話聞きやすいよねの延長で、はい、同期に負けたくないよね、リバル先輩に負けたくないよねとか、自分を信じてくれる仲間がいるなら指定する人間たちに勝ちたいよねの繰り返しがたまたまみたいなだと思うんで、はい、具体的な会話に対して合ってたかわかんないんですけど、なんかそれが積み重なったら今になったって、今はある程度の自信とある程度の答えを持ってると思うんですけど。なんでなんで、だってバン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 いろんなさ、はい、その戦略的なところ、まずじゃあ求人に関して俺は革命を起こしたと思っているのね、はい、求人もそうだし、あと広告ね、はい、広告もそうだし、はい、だから
スカウトに関してのあり方もそうだし、その店舗を出店するためのじゃあどこまでバックアップするよっていう話もそうだし、そのためのそのフィーであったりとか、その後のその人材の育成の仕方とかの、焚き付け方って言ったらちょっと言い方悪いんだけど、はい、それも全部だった海藤君が。ほとんどそうだと思うんです。1個ずつに対して答えでいいですかね。そうだよね、はい、ごめんなさい、1個もらって1個答えるって感じですみません、はい、はい、そのじゃあ、はい、どうしよう。じゃあ求人に関して、求人に関しては多分、ホストクラブっていうのは多分僕たちが初めてやったっていうふうに思ってる自負の1個が、ホームページでも雑誌でも日給7000円保証っていうのが僕が出した時にやったと思ってるんですね、うんうんうん、で予想は大体7000円6000円5000円で下がったり、ごまかしてるのがあったんですけど、うん、給料システムもこうですよっていうのはホームページでも雑誌でも載ってなかったもんね。うちが多分はずだと思うんですけど、うんうん、水商売はなんか怖いなとか、ちょうどその時メンキャバブームでコロコロいろいろ変わってるんで、うん、嘘じゃんっていうのが多かったんで、うん、嘘じゃないものはしっかり出そうって言って今それが当たり前になってきたと思ってるんですけど、うん、まあホストと一緒で、まあ、僕もプレイヤーで嘘ばっかついたことあったんですけど、売れるホストになればなるほど、まあ多分グループダンジーさんで売れ、まあ、相田観光さんでも売れてるホストは嘘は少ないと思うんですよね、うん、だでも嘘つかなきゃいけない時以外の嘘は少ないはずなんで、うん、まあ、給料から条件から嘘はつかないように出そうっていうのがきっかけだと思います、うんうんうん、はい、なるほどね、はい、でもそうだよね、はい、あの突き詰めると。なんでこんな真面目な話ですかね。だって面白いこと話せない、大丈夫ですか、はい、真面目だから。ホストさんは嘘が少ない、少ないと思うね、そうですよね、嘘は少ないじゃないですか、はい、嘘に頼らないって言ったら正しいのかもしれないですけど、はい、それは僕の経験じゃなくうちの売れっ子たちの話を聞いてかなというイメージなんで、はい、CM お願いします、はい、ねえ愛してる。運命の人と出会うならイオンインク。やっぱイオンインクだな。イオンインク。経験者大募集。俺もあんたみたいになれるかな。さん爪隠しすぎですって。あ、でもすごい。いや、あの、はい、すみません。じゃあどうす、じゃあ刑事グループとか海野君のグループはどうなっていくの、ね、今後。僕の予定であれば、多分1年2年以内ぐらいに僕の仕事がほとんどなくなると思ってる。どういうこと、どういうこと。なんで今は例えば自分の時代についてきてて。答えを常に出してると思ってるし、自分がある程度の全部の答えが導けると思ってるんですけど、やっぱ時代はどんどん変わっていくんで、現場に出なくなったりとか肌で感じれなくなると、ちょっとしたズレがどんどん変わってくると思うんですよね。ただ仕組みとか大事な部分、計算は自分が管理したいと思うんですけど、じゃあ広告のやり方、求人のやり方、今持ってる人間たちがどんどん引き継いで、まあ、一応目標は年内でもう現場卒業。へえ、みんな喜ぶね。はい、まあ、僕は現場店舗出るの好きなんで、だいたい来年の春夏には各自がプロ広告から何から選べるぐらいになってるだろうし、そいつらの方が多分正しい答えを出せるようになってくるかな。ただ負けないだけの知識と答えは持ちたいけど、もう2年後ぐらいには僕より新しい世代の方がいい答えを持ってるのかなって。ねえ、なんでそんな素敵なこと言うんだ。本当に素敵だな。もう本当かあのすごいな。原作レポの会長わかります。読めないんですか。いや、まだ連絡してない。僕はいろんな同業のオーナーさんとお会いしたんですけど、はい、まあ、ね、現場の会長がやっぱ一番人間的にも仕事的にも魅力的だなと思ったんですけど、はい、すごい、まあ、この人は40歳定年論って、うんうんうん、
っぱりどんな時代でもどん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 変わってきて、まあ、ファッションから求めるものから、どんなに流行を察知しようとしてもやっぱ同世代じゃないからずれてくる、求心力も変わってくる。今僕が33なんで、お前らやろうぜって言ったらやれる部分があるんですけど、40になったりしたら、35になったら20歳の子に対して、まあ、給料配ってくれる人になっちゃうんで、そういう時に対して動かすのが、まあ、僕が会長と呼ばれてるんで、会長が言ってるから聞くっていう体制になると、ちょっともう仕事としてズレが出てくるんですよね。でそういう時に対してはどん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 譲渡でいいのかなって。でないじゃないですよ。僕が大元なんか、まあ、水商売っていう括りは良くも悪くもちょっと遅いと思うんですよ、アナログだと思うんですよ。例えばプレイヤーが売れました、金稼ぎました、その金に見合った自分は何をどうしたらいいんですか、何を学ぶんですか、どういうふうにやったら起業できるんですか、起業したと何が必要ですか、ホストクラブを持つでもいいんだけど、そういうのに対して教えてくれるお店は歌舞伎町でも日本でも少なかったし、今も少ないと思うんですよね。そういうのはこうだよっていう方をしっかり教えることをしてきたつもりなんですけど、これからもその幅を広げていく方が自分の仕事になっていくのかなって。だから一番はあいつ誰ってなりたいですよね。かっこいい。いやいやいや、それでいいと思う。よくすごいんだ、本当にそれぐらいいいやつがうちにはいるんで。すごい、はい、なんかすごい真面目な話しますね。いや、はい、ちょっとすいません、何も俺言えない。すごい、いやいやいや、すごいですね。すごい、すごい、すごい言えない。いやいやいや、すごい、すごい、はい、あ、合ってますか。だからそういう感じのその出店ペースっていうのはそうやって育ててきているからってこと？出店は本当、まあ基本移籍できた場合とか、まあ、ホストクラブだと独立ができない時代だったんで、まあ自分は下側なんで、下い人間には叶えてあげたいんですけど、店が壊れて店が潰れてまでさせたくはないじゃないですか。でもじゃあやりたいですってじゃあ言ったら、はい、いつやりたいの、そのために何したいの、いつ頃目標ですって、じゃあ最低これぐらい売ろうね、出す前に1年前にはこれぐらいの人数捕まえようね、これぐらいの貯金をしようね、その過程で交換分だったらこれをしなきゃいけないよっていう会話は多分、僕もしっかりうちの、ね、責任者たちはしてると思うんで、そこがいけばいけるよっていう答えは作ってるん で例えば時期が見つかれば、そいつが抜けたら困る状態だったら半年前に教えたな、半年間で新しいスターを作るからとか、そういう会話があればお互い良かったなって作れると思うんで、ね、それでさ、店ってさ、はい、それはもう俺らも怖くてできないよね、はい、ある程度その基盤となる、そのもちろん売り上げのある子ってもちろんなんだけど、はい、マネジメントっていうかさ、そのこういうふうなリーダーシップを持って、はい、こういうまとめ方がある程度できるよねっていうのがないと、はい、怖くて出せないんだよね。だからカイド君のはバンバンバンってやるじゃん、はい、一気に4店舗とかさ、はい、それはでも成立するの？だってさ、売り上げいくらあったってすごく威張りんぼの人かもしれないじゃん、はい、はははみたいな、それでもいいの？基本的にそういう人間はやらせられてないと思うので、はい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 、はい、最初にもそうじゃないんだ。僕がもしトップダンディさんで働いたら代表になったか分かんないですよね。トップダンディさんはこういう人が代表にしたい、こういうのが責任者に合うであるように、うん、僕もしっかりこういう考えの人間はリーダーだなとか、こういう考えの人間は責任者になれるなっていうのって、仕事を伝えてくれる感覚であるじゃないですか、スタートで始まったらおはよう、おはようじゃないですか、のどんどんの延長で、そういうのに対して合ってる人間に対してだったらお互い価値観が合えば足りないとこを補えてあげてるかな、と補ってあげたいなっていう仕事をならできるかなって、はい、ね、カイド君のところのお店 の、 その昇進とか昇格とかっていうののペースっていうのはどれぐらいなの、はい、よくさ、その主任になりました、代表になりましたみたいなのが早いお店とさ、はい、うちとかは結構長いので、特に長いとかだったら、まあその幹部とかなるでも普通に3年4年は全然かかるので、それトップランニーさんでありきでいいと思うんですけど、トップランニーさんに行くのって歴史があると思うんで、うん、歴史の対して、まあ、僕らも本当に遺跡の会話で会うときに、まあ、5年かけてナンバーになる気がある、幹部になる気がある、はいっていうのはトップダンディだよねって、それがトップダンディさんのブランドでもあるし、それだから入んない人間もいると思うんですけど、僕たちの場合は違うと思うんで、
もちろん、まあ、グループの店舗によって違うんですけど、例えばハーレムでも、ハーレムずっと支えてきたメンバーがいるじゃん、うん、はい、そこを例えば差し置いてさ、パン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 ってこう上げちゃう、あのグループのトップ団さんほどじゃないですけど、やっぱ一番厳しい基準かもしれないですよね。そうだよね、はい、ただあの全店あの一流店じゃないですけど、なんだろう、定食屋ちょっと高級イタリアン、大衆イタリアンとか、なんか格付けじゃないんですけど、店出すときにこのメンバーでこのぐらいだったらこのぐらい目標だよねっていうのがやっぱ出すときにあると思うんで、それに合ったそこの100点を出してると思うんで、によっては上がり方って変わると思うんで、うん、ね、それがさ、その判断が反対になっちゃったり、逆にいいはずだと思ったものがひっくり返っちゃうこともある、出そうと思った店が、あ、ずれはあると思うんですけど、はい、修正修正、うん、の繰り返し、ダメだった場合は一回潰してやり直すとかの繰り返しだと思うんですけど、はい、ダメだったもある、ダメだったことは何回かあるんで、それはさ、はい、何が問題なの、あのやっぱり、まあ、昔言うとカラスってお店があったんですけど、ハーレムの2部であったんですけど、まあ黒字は出てるし利益が出てるんですけど、従業員の成長ができる店じゃないなって、なんでなんでなんで、なんだろう、それは人それぞれの考えなんですけど、働いてよかったろ、頑張っていいだろうっていうのを伝えるのってお店の責任だと思うんですよね、うん、成長していくって、うん、何もなんかこの稼ぐ以外の部分でやっぱり頑張り、やりがい頑張りがいって必要だと思うんで、そこに対して利益は出てるんですけど、毎日、まあ、ある程度入ってる、ある程度楽しく過ごしてる、ちょっと遊び見たくなってたんで、はい、それって仕事として正しくないなと思ったの時とかに関しては一回合体したりとかチェンジとかしてますよね、はい、あんまり潰すことも、まあ、責任者の気持ちは抜きにして、うんうん、あまり怖くないというせいなんですけど、うん、はい、ね、なんでさ、そのグループを分けてるの今、そのグループ9と何とって言って一緒ではまずかったの、はい、グループを抜けたいっていう会話があったわけじゃないんですけど、うんうん、まあ、基本的に2年3年やったら店やりたいですよっていう会話があった時に、完全独立する、うん、一緒に組んでやる、まあ、なんかあるのかなっていう会話がありきで、一緒に組みたいですとか、一緒に出資してパートナーでやろうって言った時に、まあ、グループダンディさんもあると思うんですけど、グループダンディって屋号にあるから良かった点と、店舗の力が持つと動きが取りにくくなることもあると思うんですよね、その最低ラインの、はい、っていう中で自由さを組めたらば、抜けたいってやつじゃなかったですけど、じゃあ、まあ、レイングループだったらこうなったからやろうよ、グループ内もこうなったからやろうよっていう会話で、各グループが各グループのコンセプトでなってる、うん、はい、そっか、コンセプトも違う、そうですね、結果的に良かったなと思うんですけど、うん、はい、あの海道君は、今 の, その歌舞伎町でもいいし、そのホスト業界っていうのは、はい、今後はどういう風になっていくんだろうっていう風な、そういうビジョンはありますか、それともないっていう、あ、自分たちですか、うん、自分たちであったり、あとは、業界全部、業界全部が全部がこんな風に、あ、逆にあの先に先輩に聞きたいんですけど、そんなの分かるわけないじゃないですか、先輩が思ってる中で思ってないです、はい、分かんないです、分かんないです、分かんないよ、あの超笑い話なんですけど、うんうんうん、まあグループダンディさん、フルスキグループ、まあ、エアグループ、いろんなグループがあると思うんですけど、このままいっちゃうとグループダンディさん一強になっちゃったら俺らが食われちゃうなっていう危機感はあるんですよね。なんで？本当にいろんなグループがある中で、いろんなグループの否定になるわけじゃないんですけども、やっぱり、まあ、キャバクラグループでいうとオスカーが一強で、まあ、プリンスがあるかもしれないですけど、一強になったら、特にこのキャバクラの何十分の1のパイで、男も、あのグループを発展させるっていうのは難しいと思うんですよね、うん、独立したやつが1店舗入らせるのはいいと思うんですけど、なんでグループダンディさんたちにシェアを取られないように、僕たちも含め他のグループも頑張っていかないと業界盛り上がらないなとは思ってるんで、あの取られないと思うんですよ、こういうことを言ってるだけですからね、これは本当に思ってるんですけど今ちょっとこの場で言う会話じゃねえなって今、いや、話しながら、いい芸者ほど芸者、本当に思います、はい、そうで、あのね、こんなことで喋られたらね、本当に、なんでちょっと、
真面目じゃない会のがいいですね。いやいや、なんで俺はこんな真面目な会話を聞いたことない。会話するほどがなかったんで、ビビりました。すげえ、すごいよね。次元がちょっと違いですけど、僕らちょっと分からしく動いたんだけど。いや、してます。ぜひね、売れることが恩返しだと思うんで、頑張ってほしいなと思います。はい、そうだよね。はい、そうだよ。視野が広いですよ、本当に。どうしようもない、本当に。逆にグループダンディさん、まあ、相田観光さんに入って良かったなと思う点と、これ嫌だなっていう点を教えてほしいな。ああ、どうぞどうぞ。もう先輩がクソみたいにいじめるでもいいんですけど、お客さんの層がいいでもいいんですけど、あっても言えないですね。本当にビシッという人間がやっぱ売れると思うんですよね。そうですね、はい、マジですか。ということはだから、ドカンって言える、ね、顔色を伺わずにバンって言える人間がいいと思うんで、うん、でも良かったっていうか、まあ、違いとしての一つはやっぱ、まあ、お客様の層が全然違うんですよ、はい、やっぱり僕たちってやっぱずっと面キャバにいたんで、まあ、別に面キャバを悪く言うわけじゃないですけども、やっぱどうしても、まあ、わちゃわちゃしてて、まあノリ的に若いっていうのが、まあ、面キャバじゃないですか。だったんで、いざそのホストクラブ、まあその老舗の iPhone 店に入ってみて思うのが、やっぱ全然違いますね、うん、来てるお客様も違うし、まあお店お店によってやっぱ、まあ来るお客さんも求めてるものって違うと思うんですけど、でも iPhone だからっていうのがあると思うんですよ、来てるお客さんって、うん、だからそこが未だに、まあ僕は、まあ、全然掴めないんですけど、そこを。じゃあ嫌な点は？嫌な点、あー嫌な点ですね。いっぱいあるじゃないですか。あるんですけど、まああの、嫌だっていうわけではないんですけど、答えの俺じゃなくてよかった。なるほど、なかなか iPhone 店の皆さん本当にすいません。あのなかなか古臭い店だなって思ったよ。もうちょっとなんか、あのここの内装とかね、こここうしたらもうちょっとかっこよくなるんじゃないかなとかたまーに思うんですけど、まあでもあれもまた売りの一つだと思うんで、まあいい、まあこれでいくしかないなって思うんですけどね。まあ内装は相田観光が相田観光たるゆえんだと思うんで、そうですね。ただ時代に古き良きものを守るものと変えなきゃいけないものの差って難しいと思うんですけど、嫌だなと思うところは、自分がこうなったら変えますって言ったら変えれる範囲だと思うんで、自分の意見を聞いてもらえる人間、要するに必要とされる人間になれば聞いてもらえると思うんで、必要とされる人間になったらいいですね。うわぁ、素晴らしい。ちょうど今日の来る前、すごい、あのここに来る前にミネルバっていうところのミーティングしてて、で話が出てて、あのたまにしか出ないから天の会話だから、今までの長い歴史の会話抜きでの聞いてほしいんだけどって、まあ下の子があの席着きたくないですとかいう会話があるから、それを受け入れちゃまずいでしょっていうような会話があったんですよね。で、そうどうしていくって考える時に、やっぱ答えって下の子っていうくりはちょっと表現悪いんですけど、あそこ着きたくないですって言ったり、僕掃除頑張ってんでも疲れましたとか何でもいいんですけど、いうのってその子たちは間違ってないと思って言ってるんで、だから自分たちの部下でいるし、自分たちに敬語を使うわけだし、その子に対してなんでつきたくないの、じゃあお前がつくなら誰がつくの、じゃあっていう会話して、その答え間違ってるよねって、こういうことが正しいよねって教えるのが、まあ、上司だったり、まあ、幹部だったりするわけじゃないですか。いやそこ違うよねっていう会話に対してどう答えるかが幹部だと思うんですけど、うん、まあ、そういう会話したら、あのミネルヴァっていうお店の幹部がみんなビリッとして、うんうん、そうだなって顔してくれたんで、この店は未来があるなと思いました、うん、はい、素晴らしいっていう感じですかね、はい、素晴らしい。ちょっとずれましたね。すごいね、本当にすっげえ引き込まれるね、すごい、本当に、はい、本当にすごい。なんか全然違う会話しようと思ったんですけどね。すごい、なんかあれですね、血がずれた会話ですね。いやいやいや、すごい、すごい、すごい、ね、じゃあマリモさんのここが嫌いってところ。言うなよ。俺は言えるんだよ。俺は言えるんだよ。ちょっと言ってください。俺言うなよ。言っ
っていいですか、マリオさん。俺基本的に傷つくからね。すみません、あのガラスのハートだと思うんですけど、言わせてください。本当に酔っ払うと、ポンコツすぎて。それ、プライベートじゃん。僕、これ、はい、一切出ないんですよ。どっちかって、それ知られたくないんで、断ったりするんですけど、今回も断りたかったんですけど、まあ、マリモさんこう見えて本当プロやなっていつも思うんですけど、今回あの物件を紹介してもらってホストクラブの物件をテナントで契約したんですよ。で、ありがとうございますの電話を俺がしなかったんですよ。ね、でも電話来て、お前契約決まってんのにありがとうもねえのかよみたいなガンってきて、ああすいませんでしたって入って、じゃあこの企画出てくれるって言われてイエスしかない状況なんで、ぜひ話してください。そんなことがあったんですね。でもそれって本当にこの仕事でも何でもそうだけど、まあイエスって言わせてる形を作るとかって、でもマリモさんなりに今だなっていう会話があったり、出そうかなっていう、もしこれが俺がちゃんとありがとうございましたっても高くあの時紹介したよねって、で協力してくれないかなって言ったら貸し借りがあるからイエスって言うんだけど、やっぱそういう一個ずつの会話の重さを大事にしてるから森本さんってすごいなって思うんですよね。だからあの先輩関係でもお客様関係でも、はい、一個ずつだと思う。あのカズマのウーロン茶の話ね、はい、覚えてる。どんな会話だった先週の、あの、あれ覚えてないか。グラスに入ってるやつですか。このグラスに入っ、こんくらい入っ、入ってると捉えるのか、これしか入ってない。ウーロン茶はあの、もう俺はもう出たくねえなと思ったんですけど、初回できて、次来た時に、ちょちょお茶は、ウーロン茶だよねって。あ、そういう考え持ってるやついるんだなと思って、うん、まあ、僕全くないんですけど、そういうの。そう一個ずつだと思うんですね、積み重ねが。うんうん、はい、プーマツ。はい、はい、あ、はい、加藤君、じゃあ30秒宣伝をお願いします。はい、僕よりすごいうちのスタッフが何人かいるんで、はいはい、何人かに出すんで、聞いてください。ありがとうございます、はい、お願いします。じゃあ、来週はですね、ちょっとあの特番というか、そういうような形でちょっと、そういう放送になりますので、来週もどうかお付き合い皆さんよろしくお願いします。はい、ありがとう。じゃあ、ありがとうございました。ありがとうございます。勉強になりました。いや、お願いします。恐ろしいよ、ね、なんか。何の、何の、何の。隠せ、隠せ。見られるな、見られるな。それでは皆さん、さよなら。見せるな、見せるな。恐ろしいね、本当に。背いてビクビクしてては、掴めないような心。食いしばって胸を張って茨の道行け侍よ。強くなれ強くあれ、自分に負けない心持て、産んだ子供養いこの国を背負う侍たちよ。強くなれ強くあれ、自分を生かした道を持て、夢や希望を忘れた若者を奮い立たせ侍よ。この番組はロランのスポンサーの提供でお送りしました。